いいかな。あれ、もう2回早いね、素晴らしい。さすが中学生。じゃあ、ポルダムで。いつもよりでかい気がする。札幌ドームで誰にやった？たとみのうちだね、絶対。パントミ？たとみのうち、あれだよね。あ、覚えてるね。全然覚えてる。すんげえこう試合始まる前から盛り上がってたやつ。ラグビーからのたとみのうち。そうそう。ドライ。あれ？呼んでやる。呼んでやる。あ、待て待て。かなめくんクイズ出して。こういうところ。かなクイズ出して。向かってきたら気をつけてね。これほさ。上手上手。もうめっちゃ上手になった。で時計の早っ。時計の早くね。一緒にして晴れてる。狙わん。面白い。もういいんじゃない？行けたで。
そうか。来た時火を燃えるはずだ。パパ、これ持ってくれる？僕そうかな。火を燃えてあげるから。パプリカあんなキャピカ無理やんかパパどこ行くの？いらっしゃいませ。カップラーメン美味しいですよ。僕の食べかけですけど。いいか。あれ？あれの棒は？お？パパを渡っちゃった。あるよ。あだから向こう避難向こうに。あれ、雪やばいんだけど、ちょっとわかる。いや、僕もやってみるよ。いや、僕も行くね。かばっとけ。もういい。だからだって要聞かないんだもん。さっきもやめてって言ってるのにやったし。大丈夫か？いや、僕雪入れとく。僕も行くで。無理。
うん